白ぬいチャンネル。
この巻きスロットの位置は 30mm ですが、この五徳の高さと一緒にしました。一緒にすることによって巻きをくべるのに便利になります。この五徳を裏返すとこの字にカットしてあって、そこに固形燃料 25g が収まるようにしてあります。燃焼途中でぐらついたり形が崩れて落ちる心配があったので、プレートを作ってその上に置くことによって安定させるようにしました。上手です。